寒暖差アレルギーを内側から撃退。毎日食べたい体温めフード5つ。季節の変わり目になるとくしゃみや鼻水が止まらない。そんな寒暖差アレルギーに悩む人に今日は体を内側から整える食べ物を5つ紹介します。1つ目、生姜。体を内側から温め血流を改善して自律神経を安定させます。紅茶やスープに入れるのもおすすめです。2つ目、根菜類。人参、レンコン、ごぼうなどは体を温め免疫をサポートします。煮物や味噌汁で取り入れましょう。3つ目、発酵食品。腸内環境が整うと自律神経も安定します。納豆、味噌、ヨーグルトを毎日の習慣に。4つ目、青魚。サバやイワシに含まれる DHA、EPA は炎症を抑える働きがあります。アレルギー症状の緩和にも5つ目、ビタミン B 群と C。疲労回復を助けるビタミン B 群、粘膜を強くするビタミン C はどちらも必須。豚肉、卵、ブロッコリー、柑橘類を意識して寒暖差アレルギー対策は温める、整える、守る食事が鍵。毎日のご飯で少しずつ寒暖差に強い体を育てましょう。次の投稿は12時に